広さが3万3000平方メートルある川南湿原はおよそ180種類の希少植物が自生していて、1974年に国の天然記念物に指定されています。今日はボランティアや職員らおよそ30人が湿原保護のため草刈りや刈った草を運び出す作業を行いました。よそにではですね、なかなか見れないあの植物もたくさんあります。やっぱ教育、学びの場としてですね、活用してほしい。川南湿原は現在閉園期間中ですが、4月15日から開園します。